水入れで洗った後の筆というのはあまりにも多くの水気を含んでいるんですね。こんな風に色が乾いた後の縁を輪郭線として利用してしまうという手もあります。しっかり次の色を重ねたいという場合には下の色を乾かしてから、こんにちは、山田幸子です。皆さん、水彩画を描いていて壁にぶつかったことはありませんか？初心者の方にありがちな、初心者じゃなくてもあるんですけれども、水彩画トラブル対処法をお話しします。ここで言う水彩画は透明水彩絵の具を使った絵のことです。はい、それではまず描くための道具の紹介からしていきます。使用する紙はビフアール水彩紙アラメという紙の目で、サイズは F の25になります。この筆は日本画の筆なのですが、世界堂とかでも買うことができる先の丸い筆です。それから絵の具はフォルベインの透明水彩絵の具を使用しています。透明水彩絵の具は一旦パレットに絵の具を出して、それから乾かして使います。もう乾いた後は指で触っても絵の具が手につかないくらいになります。でこれを水筆で溶いて色を塗っていくという感じです。それから水彩絵の具に欠かせない水入れ、4つの仕切りの入っているものが便利で使っています。それからなんだかすごいことになっていますが、使い古しのタオル、これがあるととても便利です。今回のトラブル対処法にも一役買ってくれます。まず色を塗るとき、特に初めて透明水彩を扱う方が当たる壁かなと思うのが、色が薄すぎるとか乾いた色の境界線が気になるというケース。初めてのうちは普通に色を塗るということさえ難しく感じてしまいます。例えばどういうことかというと、じゃこの赤を溶いていきます。塗った色が薄くなってしまうっていうのは、こうやってパレットに絵の具を溶いて、いざ紙に塗った時にこんな風に色が薄くなってしまって、なかなか思い切り濃い色がのせられないという悩みですね。それから絵の具乾いた後にこの色の際の縁が濃くなって、その部分が気になってしまうというお悩みですね。まず塗る色が薄いという問題に対してはですね、この道具の紹介で見せた使い古したタオルが大活躍します。もうこの様子を見て何をしたかお分かりかと思いますが、水入れで筆を洗った後、この洗った直後の筆の水分をタオルで取っているんですね。こうすることで塗る色が薄くなるのを防ぐことができます。大体初心者の方を見ていると、こうやって筆を洗った後に筆から水がポタポタ垂れている状態でパレットに向かってしまうんですね。そうするとどうしても出来上がる色が水っぽくなって薄くなります。濃い色をガツンとのせたい時はタオルでトントンと水を取ってから絵の具を溶いていただくと、こんな感じでね、濃い色を塗ることができます。先ほどのタオルで水を切らなかった場合と比べると濃い赤色が出ていますよね。タオルで筆の水気を取るとしっかりとした色が塗りやすくなります。これだけでも水彩がうまく塗れるきっかけになると思います。水彩絵の具だから水使うんじゃないのと思われるかもしれませんが、水入れで洗った後の筆というのはあまりにも多くの水気を含んでいるんですね。私のおすすめはこうした水入れの下にタオルを引いておいて、引き上げたばかりの筆から水を少し取ってからパレットに向かうと、こうすると水が多くなって色が薄すぎるとか画面が水でびしゃびしゃになってしまうという事態を避けることができます。これ目安としてどれぐらい筆の水気を取ればいいのかというとですね、引き上げたばかりの時ってポタポタ水落ちてるじゃないですか。これがポタポタ落ちなくなる程度ですね。タオルがない場合ティッシュで代用しても OK です。でもティッシュで代用すると結構枚数を使うので、私のおすすめは使い古しのタオル。もうね、全然吸水力が落ちてどうにもならなくなったタオルで結構ですので、用意してみてください。そして綺麗に塗れないとか乾いた後の色の境界線が気になるというケースですね。このね、境界線が気になってしまうというケース、水彩画は機械で印刷したような均一な濃さというよりも色のグラデーションや濃淡の違い、透明感を楽しむものです。なのである程度の色ムラは味として楽しむという考え方もあります。この乾いた後の色の境界線に関してはそこも計算に入れて塗るという方法があります。例えば植物の葉っぱのようなものを描く場合、
こんな風に色が乾いた後の縁を輪郭線として利用してしまうという手もあります。それでももし一面に均一な濃さに塗りたいのでしたら、絵の具をさっと一筆で塗るようにするか、もしくはアクリル絵の具を使うことをおすすめします。筆を一度にさっと動かした場合の方が、筆をちょこちょこ動かして塗るよりも絵の具が動きにくいので、一発で一面に色を塗り広げることができます。幅の広い筆を使ってみてもいいかもしれないですね。もう一つのお悩みとしましては、重ね塗りが難しいというケースです。塗っていたら隣の色と混ざってぐちゃぐちゃになってしまったなんてことありますよね。例えばこういう風に赤を塗っていて、またちょっと違う色で塗りたいなと思っていて、こっち側に青を塗っていたらうっかり触ってしまって、この境界線の色が混ざってしまったりとか、こういったトラブルにもすぐに対処することができて、水彩絵の具を重ねるときは下の色が完全に乾いてから塗ってください。これでほぼ 100% このトラブルを防止することができます。ドライヤーを使って乾かしても良いので、手で触っても色がつかないくらいしっかり乾かしてから次の色を塗り重ねてください。それから色を塗り重ねるときは、筆で力強く何度もこすらないでポンと絵の具を置くような感覚で優しくなぞると良いでしょう。今赤に黄色を重ねたのでオレンジ色っぽく見えますね。紙によっては何度も筆でなぞっていると下に塗った色が動いてしまう場合があります。ちょっとこの紙がそうなるかどうかわからないですけれども、ちょっと下の色が溶け出しちゃってますね。どんなに乾かしてもこの現象が起きてしまう場合は、使っている紙を変えてみるのも良いでしょう。水彩画では紙の重要度が結構高いと思います。紙の種類を変えるだけで絵が変わると言っても過言ではありません。次回の動画ではこの水彩紙の違いで塗る色にどれくらい差が出るのかというのを実験していきたいと思います、色を乾かさないうちに塗った場合はこんな風にじわじわっと色が滲んで混ざっていってしまって、これはこれでまたいい味かもしれないんですけれども、しっかり次の色を重ねたいという場合には下の色を乾かしてから塗るようにしましょう。水彩絵の具は失敗が修正しづらいなんてよく言いますけれども、しっかり滲んでしまった線を生かして描くということもあります。赤を緑に変えることはできませんので、色を塗るときには最初からこんな色を塗っていこうという計画をあらかじめ考えてから塗るようにしましょう。最後までご視聴いただきありがとうございました。今回の動画役に立ったという方はチャンネル登録と高評価ぜひよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。